コズミックイラ70。血のバレンタインの悲劇をきっかけに、地球連合軍とザフト軍は本格的な戦争状態に突入していた。互いの生存をかけて空と地球で戦い合う人類。それでもこんな戦いの時代でも、人々は自分たちの生活を守りながら必死に生き抜こうとしていた。今の生活を精一杯生きる、それはジャンク屋だって一緒。ジャンク屋っていうのは、空に飛散するデブリの回収や破壊されたメカの回収修理を仕事にしている人たちのこと。私、山吹キサトはリーアムとプロフェッサー、そしてローと一緒に空でジャンク屋として働いてるんだ。そして今の戦争が始まってから1年近く経った頃、私たちのところに資源衛星ヘリオポリスが崩壊したってニュースが飛び込んできたの。早速ローが一番乗りだって言い出してヘリオポリスへ急行することになったんだけど、そう、その日俺は人生で最高の瞬間と最低の瞬間をいっぺんに味わうことになっちまったんだ。それはロウや私たちがあの機体と初めて出会った日の出来事。アストレイの物語はここから始まった。レッドとブルー。
ジャンク屋魂を見せてやるぜ。 気力は残っている。勝敗はまだつけさせん。
かなかやるな。だが、修理パーツが必要なら特価で売ってやるぜ。瞬時に片付ける。裏切りは許さない。
攻撃開始です。撃って撃って撃ちまくれ。ヤオ、撃って撃って撃ちまくれ。ここで敵を殲滅してください。やめな。せいぜい出直してくるんだな。戦う覚悟があるのか。これでどうだ。どんな雑魚め。やめておきな。お前さん、思想が出てるぜ。こんなことを続けてもお互いに痛いだけですから。当たるかよ。とっととあの世へ送ってやる。これ以上被害を出すわけにはいきませんね。
宇田だ。おとなしく始末されるんだな。仕掛ける。敵を追い詰めるぞ。その腕でサーペントテールの相手をするつもりか？負けてたまるか！やるしかない。どんな力だ。嘘だ。嘘。嘘だ。俺たちにとって戦闘はビジネスなんだよ。してる余裕はなかったの。
何をしている？何か手はないのか？これ以上てめえらに構ってる暇はねえ。まずい。この。ダメんじゃねえ。まだ終わりじゃねえぞ。程度の戦力で俺を倒せると思われていたとはな。
遂行する。死にたくないなら立ち去れ。無駄なんだよ。修正に含めなきゃ。まだまだデータが必要だな。戦場じゃ自分を見失った方が負けるのさ。手加減というものを知らない。任務了解。こちらも仕掛けます。牽制は任せな。格の違いってやつを教えてやるよ。取った。バカな、やられたってのか。ああ、当然だな。腕が違うんだよ。腕がな。
俺の船に手出すな。その程度の動きでかわせると思うな。ここでスクラップにしてやる。やってくれる。火力不足だな。こんな攻撃で落ちると思ったか。貴様に勝ち目はない。諦めるんだな。この程度で落とせると思ったら大間違いなんだよ。逃げられると思うなよ。この調子で行こうぜ。
めておきな。お前さん、思想が出てるぜ。本気出しちゃおうかな。皆さん、行くです。くそ、ただじゃ死なねえぞ。俺の真骨頂な。やってやる。
せるかよ。生意気な野郎だ。ただじゃ済まさねえ。距離を詰めるぞ。特訓します。
ちり牽制してやるよ。こちらも仕掛けます。さて、そろそろ本気を出していくぜ。そう簡単に当たるわけにはいかないんだな。まだ損傷というには大げさね。私の未来予測の計算は完璧よ。当然だぜ。これ以上てめえらに構ってる暇はねえ。ちょっとやばいかも。
私を本気で怒らせたようね。まだ終わりではない。ミッションを続行する。